どうも、ベトナム在住の内津です。前回ね、このテールとか鍵とかね、いろいろうまくいかなかったんですけど、とりあえずまずね、メインハーネス、これをね、取り付けしておきたいと思います。このメインハーネスはね、コピー品ですね。古い株の純正部品は手に入らないので、まあまあ何回か使ったことある線なんでね、大丈夫だと思います。それでこれここに81って書いてるんですよ。こっちにもなかったっけな。そうですね、 C81。 これ何かっていうとね、CDI 転換になってからの、スーパーカブのね配線丸めのやつですね。で今やってるやつちょっと映ってないけど、これはねアンドン株なんですよ。元はベトナムだと C78 っていう、愛称で呼ばれてるのかな。もともとはねポイント転換なんですけども、これに関してはエンジンがねもう CDI 転換に変わってるんで、このハーネスがね使えます。ただ問題はこれですね。メインキーがね、このバイクはシートの下後ろの方、これも映ってないやにあるんで、こいつをね後ろに持ってかなきゃいけないんですよ。なんでまずはその作業ですね。とりあえず線の分解、とりあえずね前の部分外せました。ベタベタして気持ち悪いんですよこれね。すごい。一回掃除かな。さあそれでね、これをどう後ろに持っていくかなんですけどね、こいつはねちょっともう線を切るしかしょうがないんだな、多分ね。ここがハンダ付けされてますね。ハンダ付けされてるから、ここは切っちゃってテープうまくか。あんまりテープ使いたくないんだけどな。でこっちはこっちもそうだね。線を切っちまおう。これとこれを切ればいいね。これで後ろに行くんだな。ここはビニールテープしかないよね。収縮チューブ入らんもんな。本当はね収縮チューブにしたいけど無理なんでね、ビニールテープでいきます。なんかうまく巻けなかったんですけどね、これでいけるでしょう。長さがね揃ってるんでね、これで。さあ前をね一旦仮止め。ちなみにねこれまだ真ん中まで、真ん中というかエンジンの配線の部分ですよね。だからもっと後ろに持っていくんだな。このまんまでもいいんだけどな。やっぱりでもバラすか。いっぺんにバラすとねいろいろ分かんなくなるんで、ちょっと段階に分けてねやっていきます。後ろで外しちゃいいのか。
これでカバーが外せて、ああカメラに当たった。全ばらし。一気に分解するとね、いろいろ分からなくなるんで。これであとは黒と緑をどっから取るかなんだよね。アースのつなぎ線がどっかここら辺にあると思うんだけどな。もうちょいばらすか。あったあった。ここにねつないでいきたいんですよ。あ、黒ありましたね。ここでつながってんだな。さあどうつなごう。配線はね落ち着いてゆっくりやらないといろいろ分かんなくなるんで、さてね、苦手なハンダ作業しますかね。こいつだ。こんな風にねハンダ付けされてるんで、ここに割り込ましてね上からハンダをつけたいと思います。でこれが黒、要はホンダのキーオンのプラスですよね。でアースマイナスなんですけど、これはもう取れてる。でかいな。ここに割り込ますのにね失敗してばらけちゃったら困るんですよ。なんでこれに関してはね多分問題ないと思うんだけど、このボディアースですよね、これと同じのを作ってこっからねキーに取っちゃおうと思うんですよ。ですからもうここは触りません。テープだけ巻き直すかな。そうしないと失敗するもんね。だからここだけハンダ付けやります。ちょっとまだハンダにね電源入れてないんで今のうちに掃除しときます。熱くなると火がね危ないんで。黒と緑がねもうちゃんと線前から持ってるんで、こいつを使って、黒は長めに取っとけばいいんだよね。こんなに長い必要はないけど、一応これと同じ長さにしとこうかな。ここにねつけます。長めで巻きゃいいのかな。こんな感じでやって、ここに巻きつけじゃない？でかくなりすぎるかな。こうやってねハンダ付けします。さあじゃあハンダに電気入れるか。さあね焼けた匂いがしてきたんでいけるはずで、ハンダの極意はそうそう、一応この面はねきれいにヤスリかっておきました。母材を温めないからみんな失敗するというのよね。だからこっちを温めてつければいいんだが、量が足りんか。団子になるな。反対側どう裏返すよ。裏返しました。これでこいつもよく熱して、汚いけどこれぐらいでやめとこう。
やりすぎるとね、もうちょいかな。いや、やめとこう。これで終わり。冷ましてる間にね、アース線やっときます。じゃあね、これにかしめるんだけども、ベトナムのね、この端子が薄いんでね、やっぱり2枚重ねしたいんだよね。で、こいつは長めに剥いて折り返し、これでいきますね。こうやってかしめると、ちょっといいことかどうかわかんないんだけどもね、薄いんで2枚重ねしちゃいます。さあ、それじゃ束ねていくんだが、この赤い線がなんか変なとこ通ってんだよな。こいつだけ一回抜いちゃおう。これでね、いろいろ処理するところは終わったんで、こいつをかぶせていきます。配線の動画はね、多分地味になるから全部早送りするけど、なかなか大変でした。これで OK かな。ベタベタです。やっとね、メインハーネスできたんで、こいつをね、ちょっと仮付け位置確認していきます。こうしてこんな感じでしょう。後ろ側の線ね、全部こうやって出てきてるんで長さは十分ですね。で、メインキーがね、長すぎるぐらいで、こいつは向こう側に行くんですよ。これはね、また今度ちょっとぼちぼちやっていくとして、今日の確認はもう一回ちょっとこいつやね、リアの映ってないか。一つはね、これの位置ですよね。私これをね、下げたい言ってたんですけども、一つ重要なことというか、配線のこと忘れてました。これね、本当は中を通せるように加工されてるんですけど、ベトナムのこういうやつって壊れやすいんでね、電気はね、外側を通してすぐに壊れた時に交換できるようにしたいんですよね。ってことはキャリアも取ってきたんですけど、一応ね、このカブに関してはこっちのリトルカブのやつをつけようと思ってるんですけど、時にね、荷物運ばなきゃいけない時にこっち側本来のサイズですよね、これにね付け替えて荷物運べるようにしたいんですよ。ちょっと仮に押さえるけど、でこうなるとね、結果的にもう位置が決まってくるんですよね。要は上すぎるとここの邪魔になるから、もうね、多分ここら辺だと思うんだな。位置がうまくそこからじゃ映ってないかな。これって結局10センチぐらいかな。純正の位置だよね、もうちょい下なんだかな。あとはね、エイヤーで決めちゃおう。
テールの位置はねここにします。これでちょうどいいぐらいでしょうね。こいつが出るとやばいのよ。 OK かな。固定はね今日はまだしません。今日の最後はねこれですよ。ちょっと一旦ねもともとついてたのに戻します。こいつをねちょっと長いやつに変えて、何をしてるかというと、多分ね元はこうついてたんだな。いや思ったよりずれるな。こんなに合ってなかったの？これどうなってたんだっけ？他の場所についてたんだっけな。いやーどうしよう。ここまでずれてるとは思わなかった。他のカバーどうしようかな。プラスチックのカバー買って自分で穴開けるか。ちょっとこれずれすぎやもんね。こういうことでしょ。ちょっと削ろうと思ったんだけどね、これ削る次元じゃないな。裏から板はめてもいいけど、まあいいや、今日もちょっとこのね確認だけしておきたかったんですよ。いやーしかし思ったより位置がずれてるぞ。よいしょ。困ったもんだ。位置は一緒になるもんね。形一緒やもんな。まあいいや。それでね、実はベトナム今旧正月目前なんですよ。なんでね、旧正月前の作業はこれで終わりにして、一旦大掃除とかねやっていくんで、1週間ぐらい動画作れないのかな。もしかしたらね2階の小屋じゃないや、倉庫部屋でね何か作業するかもしれませんが、一旦旧正月で、休みになります。なんでね今日はここまでです。それではまた。